10レースを勝ちました西山貴弘選手です。お疲れ様でした。ありがとうございました。勝った西山選手には唐津ボートラーメンのプレゼントとなりますので、こちらお持ち帰りください。これはい、ラーメンお好きですか？大好きです、はい、半人前の僕が2人前いただいてありがとうございます。持って帰っていただきたいと思います。これ美味しいんですかね？美味しいんですよ。はい、それではちょっといただきたいと思いますほんまやいい音立てますね。やっぱ棒ラーメンや。美味しいですよね、マルタイ棒ラーメン。今までうまかっちゃんが言っていいと思ったけど、うん、棒ラーメンや。いやー、やっぱ菅選手の食リポ超えましたね。もう、それでは余韻に浸りながらレース振り返っていきましょう。進入は幕成3対3、西山選手はインコース07か08か。いやもうね、早いと思ってちょっと放ってよかったです。特訓から一歩も入らなかったんで、はい、でもこの陰線は棒ラーメンのこの麺より硬かったですね。硬かった、確かに解説のね、はい、山口さんもバリ硬だっておっしゃってました。はい、スリットは気持ちよく行けたんですか？いや見ました、一瞬。久しぶりに見ました。基本見ないんですけど、陰線。じゃあ様子を見ながらのスタート。最後だけですね、あれ行ってたら来てましたね。はい、でもあの船足なんかは行き足はどうですか？いや、今まで使ったことないペラちょっと今挑戦してるんですけど、はい、悪ないです。あ、そうですか。はい、かかりもいいですし、はい、じゃあかかりもいいってことはいいターンだったってことですよね。いや、これはみんながしてるのはモンキーターンですけど僕がしてるのは簡単です。簡単、はい、誰でもできるやつです。いやいや、はい、しっかりとなんかインから押し切ったような印象だったんですよね。はい、じゃあそうすると、はい、今のモーターこれどうですか、具体的な評価は今のモーターですか？はい、悪くないです。悪くない、うん、昨日も競り勝ってましたもんね、その時争い、はい、山口剛さんが煽り運転ばっかりするんで、はい、同じ部屋なの、同部屋ですよ今回、はい、とうとううるさいから福岡部屋から追い出されまして広島部屋に行きましてね、ですね、たまりませんね本当あら、はい、支部が違いどね、うん、いや、いい音、うん、じゃあもう船足的にはもう OK ですか？もうエンジンでプロペラで調整します。あ、そうなんですね、はい。さあ、それでは今日はこれで終了となりました。またね、はい、勝利者インタビュー楽しみにしているファンのお客さんもいらっしゃると思いますので、はい、最後にメッセージお願いします。やっぱりボーラーメンバイありがとうございました。ありがとうございました。